はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。サガフロンティアリマスターとエミリア編第3回ですね、やっていきたいと思います。で、ラムダ基地の攻略が終わったところで自由行動なんですけれども、パーティーを見てみるとね、前回ラムダ基地で仲間になった、アセルスとかシロバラとか、ゾズマがもうそのまま加入しているので、せっかくなんでアセルスは入れていきたいと思います。で、やっぱり主人公キャラを鍛えていると、次主人公に選んだ時強いんでね、アセルスはちょっと入れていきたいと思います。で、自由行動なんですけど、その後こうストーリーが進むフラグがよく分かんなくて、とりあえず一回リージョン移動して戻ってきてみたんで、それでちょっとルーファスに話しかけて次のイベントに進むかどうかですね、何で管理されてるのかがちょっと分かんなくて、まずはちょっとリージョンを移動して戻ってきたら話が進むかなっていうのを試してみたいと思います。進まない。じゃあ一つイベントをこなしましょうかね。シュライクの西洋古墳イベントを進めていきます。特に草薙の剣はもういらないんで、西洋仲間にしてみますか。で、三種の神器なんですけど、ブルー編でね、本を読んで、なんか取る順番があるって書いてあったんですけど、まずここ向かおうとすると落とし穴に落ちてしまうと、そういうトラップがあるので、本の順番通りに取っていきましょう。まずはマガタマで、リマスター版だともうすでに矢印がついてるんで、わかるっちゃわかるんですけど、マガタマを取るとここの床が光り出すと、でここに行けと。で、天の村雲で、天の村雲を取ったことによりここの落とし穴が発動しなくなるんで盾が取れると。その前にこいつらを始末しましょう。盾は盾でそれなりに有能だからね。烈風剣、あれこいつ二刀にしてたっけ。確か二刀にはしてなかったと思うんだよな。一応なんか持たしとくか。三鏡水鏡、じゃあ全部捧げたので奥へ行って、眠りを妨げる。いや、防御力はあるはず。軍から払い下げのパワードスーツ着てるからね。7、無駄よ。草薙の剣、うわ、そこそこ食らうな。草薙はそこそこ食らう。まずちょっと全部、いや、全体攻撃で一掃しよう。バミリオンサンズも使おう。あ、シャドウサーバント使うか。ミリオンだな。で、せっかく覚えた烈風剣、ガードされた。誰だ、後ろガードしてくるか。霞星眼、バトルソング、攻撃力が上がること自体は歓迎だ。シャドウサーバント、ここからが勝負だ。ミニオンストライク、どれくらい食らう。よし、放送。ちょっとアセルスとかはやばいけど、バミニオンサンズ攻撃力的には何か言って、本当わかんない。逆の立ちしかない。烈風剣はもう一人だしね。スマッシュ、ガードされてる。強い、やばい。エミリア魅了された。これ終わる。エミリア魅了とかさ、ほんと終わるよね。超だ、5200。油断しすぎたか。ちょっとエミリアに頼りすぎてるところがあるからな。全体射撃とかもう終わったでしょ。仕切り直し、盾とかすれば持たしてねえわ。弾がないから多分長弾は少し弱め。で、バーミリオンサンズでちょっとシャドウサーバントは使わないでいく。なんかガードされないみたいなのないのかな。1200魅了
業種期間ちょっと業種体制はした。てかルージュさやられてさ、バミリオンサンズ使われるのまずいよね。まあ、このまま押していこう。押してまいる。倒した。魅了さえされなければ雑魚だ。結構金持ちだな。負けた。好きにしろ。仲間になってくれ。セオが仲間になった。セオ444。こいつはもともと種族がロードスケルトンなのか。最悪さ、これ弱体化する恐れがあるよね。じゃあクローンへ帰りますか。トリニティの基地に潜入してほしい。またあの事件でヤルートは失政を解任された。新任の第7失政が基地を引き継いだ。ジョーカーめ諦めていないらしい。トリニティがキューブの情報を握っているのは確実。一度潜入している君が適任。簡単に引き受けたな。私の能力を信頼していただいてありがとうございます。君に任すぞ。トリニティラムダ基地2回目。ここ結構広いんだよね。これ銃だっけ、この格好。なんでこのコスチュームになってんのかよくわかんねえけど。ここね、迷ってる時に一回来た。シナリオ贈り物。固定的だな。長弾でいこう。 EMC、ECM。 なんかミサイルとかを回避するんだっけ。一応ここ覗いてみる。いたジョーカーは。ここにはもうおらんよ。トリニティの失政に対する口の利き方ではないな。じゃああなたが新司令。ジョーカーはどこへ行った。キューブを取りに。ジョーカーに情報を打った。その情報を私にも教えなさい。まあ真下前。やつがアンド号を解読して目的地へ向かうまでしばらくかかる。慌てる必要はない。それに行く先は分かっている。ヨークランド。ヨークランドにキューブがある。暗号を解読するとその場所はヨークランドの山奥の忘れられた礼拝堂だと分かる。なぜそれを教える。そこで君らグラディウスの手で彼ジョーカーを始末してほしい。あの男はキューブに興味を持ちすぎた。質問が山ほどある。その前に銃を下ろしたまえ。一つ目、キューブって何。それには答えられない。キューブはトリニティにとって最大の秘密の一つだから、それに近づいたジョーカーを始末する。二つ目、ジョーカーって何者。それは君の方がよく知っているのではないのかね、ミス・エミリア。三つ目、今のはどういう意味。どうして私の名前を知っているの。質問は一つずつ。まあいい。私は失政に昇格する前は情報警察部門の責任者。グラディウスの情報には詳しい。エネルギー炉が暴走寸前です。聞いての通りは脱出したまえ。なんでエネルギー炉が突然暴走しだしたの。エネルギー炉が異常だ。すぐ脱出しろ。お仲間出現。ちょっと待ちたまえ。これを君にあげよう。盗聴器などついていないから安心しろ。羽の生えた人。私のリージョンの伝説に出てくる天使。昔まだずっと若かった時、私も君らのように多くの仲間たちと一つの目標を目指して戦っていた。特に仲のいいのが2人いた。3人でいつもつるんでいた。3人には憧れの人がいた。清らかな人だった。その人に送るつもりで持っていた。どうして渡さなかったの。彼女が3人組の1人と結婚したから。私はその男を尊敬していた。だから渡せなかった。だがこの天使は私に強運を授けてくれた。こうしてトリニティの失政にまで上り詰めた。君が受け取ってくれ。君のような人が持っている方が似合う。天使。名前を聞いていない。え、なんて言ったの。名前とかあんのかな。ジョーカーはヨークランドに向かう。現れる。モンド。あいつモンドなんだ。へえ。トリニティの情報警察部門の実質的な責任者。冷酷無情、カミソリのように切れる男。手強い相手だった。失政に昇格してくれてホッとしている。それ天使。
ヨークランドの伝説に出てくる。だからヨークランドなんだ。割とあっさり脱出できたな。これかっこいいね、このエミリア。純白のドレス。金をくれって言おうとしたらなんかいっぱい集まってる。軍資金。後戻りはできません。まだです。じゃあちょっと割と最後っぽいんで、最終仕上げとして恒例の生命科学研究所で能力アップに励みますか。まだそんなに敵強くないね。エミリアだけ突出して強いからな。あとルージュ。他の3人をもうちょっと鍛えたい。こいつら銃が効かん。アニーはまあそこそこ強くなったよね。ミリオンだら。なんかいる。一掃するか。あれ、一人しかいない。コンバット。二刀レップはまだ覚えてないんだよね。弱っ。キノコ超弱いし、てかモンスターのシステムが分かんねえ、マジで。仲間になった。もういっぱいなんだけど。まあ少しパーティーメンバーに不安はあるけど、弱くはないんで乗り込みますか。でここでね、格好が変えられるんだよね。リーサルコマンドにしとこう。なんとなくもう覚えるもんないんじゃないかなって思うけど。準備完了。総力戦出発するぞ。え、完全に謎なとこに出てきたんだけど。固定的っぽいな。なんだこいつ。マクンベローナ。よくわかんねえ。よくわかんねえけど、リュートは神速三段突きを覚えた。ムツキ三水が誰も覚えてないんだよね。今回ゲンさんも、まあ、入れてはないんだけど。もう入んねえし、弱っ。リュウとかなり戦力になってる。ここはいい眺め。晴れた空。ジョーカーのことなんて忘れてしまいそう。大したことない。思い出の地ってか、知らないとこに来てんだもんね。思い出の地のわけないか。教会到着で、私たち小さな礼拝堂で式を挙げようって言ったよね。またレンさんのこと思い出してる。ドレス持ってきてるんでしょ。いつも持ってる。いつも持ってんの。超邪魔くさいだろ。ちょっとボロいとこだけど、それをで式を挙げても忘れよう。何バカな話してんだ。ジョーカーを迎え撃つ準備だ。バカな話。大事なこと、あなたには一生わからない。やりましょう。エミリア、あの裏で着替えちゃおう。緊張感が切れている。今来られるとまずい。上から何か来る。いや、なんか普通にラスボスなんですけど、どういうこと。とりあえず十字砲火もね、結構強いみたいなんだよね。弾をね5個使うっていうものがあるけど、あ、傷薬装備させてね。回復手段が全くないんだけど。でこいつどうしよう。あ、そしてアセルスも特にない。ルーンソードの方が強いか。勝利のルーン一応使おう。
エミリア弱くなってうわーめっちゃ食らってもう死んだら蘇らせらんないもんっていうとスマッシュミスるしやっぱ長弾だな頼れるべきは長弾シャドウサバンとかこうでもういいやルーンソード普通に攻撃してなんか覚えねえかな電撃系だねスマッシュで1000無病死覚えた1200、まあ、ちょっとこれで頑張るしかないかシャドウサーバー長弾5500 一人だけ段違いなんだけどバーミリオンサンズもう無病死でいくしかない無病死6だからまあまあでしょこいつなんだいけダブルバーミリオンサンズ4800悪くないうおっと効かんよ1番携帯が変わったか地獄の君主と似てるな竜巻エミリアはまだ大丈夫ヒートスマッシュやばい死ぬ死んだ兄が死んだしてきたっけ1200か弱やはり火力のこの2人だな4000死んだやつに攻撃してくれるのはマジで助かるディーバ戦闘回数がねそんなに多くないからどれくらいなんだろうねあの戦えば戦うほど敵も強くなるからラスボスもね無調だ地獄の君主はねそれなりに強かったと思う結構こっちも鍛えていったから烈風撃はまずい一応ねガードできる盾は装備させたバビリオンサンズ1回か切れたなしかしもうこれでガチで押し切るしかないやることがないぶちかまし175最強の連携9000でもヒットポイントは結構高いねやっぱりあーやられるまだ生きてるか3回攻撃してくるね4回攻撃してくるんだけどどういうこっちゃ倒したおお完全にご利用したな結構運が良かったよねあのエミリアとルージュが倒れなかったんでこれどっちか死んでたらマジ無理だったえみんなって何ジョーカー君には撃てないよエミリア来ないで邪魔な連中は瓦礫の下2人でキューブの力を使って全てを手に入れよう誰があんたなんかと分かってるだろう僕の正体来ないでおいで許さないみんな無事だった何のために今まで戦ってきたのか何も知らずにいればただな不幸な女未来を予測できる者などいない後悔することに変わりないルーファスが謝るなんてそんなに落ち込んで見える少し泣く もういいお前の顔はもう戦えない顔だこれ以上何かを背負う必要はない退職金くれ生活していけん忘れろ君はグラディウスにいたこともないそんな組織のことも知らないこれは命令だ最後の命令
グラディウス懐事情はそんなに良くなさそうだからね。あれでいい、行くぞ。これ兄ライザ、ルーファス、ジ・エンド、チャペルの下で。というわけでエミリア編が終了しました。一応エンディングはね2つあるみたい。あのノームのところで巨獣をなんか倒すか倒さないかで変わるみたいだけど、ちょっともう一個の方は分かんないです。というわけでエミリア編が終了しましたので、まあ、次はどうしようかというとこなんですけど、まあ、次はせっかくアセルスが出たんでアセルスでやっていきましょうか。データはもう引き継いじゃいます。もうサクサクサクっといっちゃいましょう。って言ってもアセルスね、さっきのエミリア編でしか鍛えてないから多分そこまでは強くない。で白バラも多分初期状態とそう変わんないでしょ。でゾズマ、まあ仲間にした段階で440あったけど、ゾズマはでも後半だからね仲間になるの。まあただあのアイテムとかは持ってるんで、まあ、かなり強い状態では進められると思うんですけど、まあやっちゃいましょう。これで。で、こっちを引き継ぎます。クリアすると星がつくね。というわけで次回はアセルス編、やっていきたいと思いますので、今回はここで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。